マルサンホビー動画チャンネルです。2月21日入荷の、新製品のご案内をさせていただきます。こちらが、グッドスマイルカンパニーの新製品になります。モデロイドシリーズの、戦え XR-1 から、登場します XR ロボになります。こちらの方はオリジナルアニメビデオで、あの戦え XR-1 っていうのが、あったんですけども、それに登場する、ロボットになります。登場者の、XR-1 と、ナキサをあのペアとして動かすことが動かすこと自体はイクサワンでもできるんですけど、ナギサが登場することによってよりこうロボットの性能を発揮し、さらにシンクロすることによって真の力を、使用することができるロボットになっております。でこちらがメーカーで組み立て完成したモデルになっておりますけれども、組み立てた後も各部の関節が動きますので、いろんなアクションポーズが取れるようになっております。で割とこう色分けがされているパーツになってますから、作っただけでもこの、カラーリングのイメージに近いものができるようになっております。ちょうどこの、異次元のところからこう登場するようなシーンのこの、タッチポーズや、最後にこう両腕を構えてこうイクサービームをこう発射する体型なども撮れるようになっております。さらに顔のところにはフェイスガードありとフェイスガードなしの選択が、できるようになっております。次にご紹介しますのが、こちらの方がバンダイのメタルロボット魂のイモータルジャスティスガンダムになります。1月26日から、ロードショーが、しております、機動戦士ガンダムフリー、ガンダムシードフリーダムに登場する、モビルスーツになります。ジャスティスの名前を冠してますが、最初に、シンが乗ったのがちょっと意外だったところがあります。今映画も非常に人気がありまして、もう何度もこう見返しに行ってる方がいるぐらい今人気のある、アニメになっております。でこちらの方が、中のまあ、一部の紹介になりますけれども、この色の赤い部分のところに金属の、パーツを使っておりますので、関節の軸となるところが非常に強固になっております。で各関節が、稼働しますので、さまざまなポージングが取れるようになり、劇中でこう武器手や格闘した時のシーンなんかも再現できます。さらには今回はモビルアーマー形態への変形機能もありますので、そちらの方も再現されております。あとはこういったビームサーベルや、あと足のところのすねのところにこう出るビームなどのエフェクトパーツなどもついて、非常に部品も豊富に入っております。で中に入っている、モデルがこちらになります。まず本体と、ビームライフル、あとはバックパック、あとシールドですね。で腰につける、ブーメラン状になった部品と、あと、手首パーツがいろいろついております。そしてこちらの方が、専用の、ディスプレイスタンドと、あとこの、ビーム場をは、こう発生させた状態の、武装、あとこのすねのところのビームの、部品ですね、あとシールドの、ところから、発せられるビームの、エフェクトなど、こうさいろいろとこうアクションに応じました、部品の方が豊富に揃っています。次に、ご紹介しますのが、こちらの方が、セイントセイヤに、登場します、キャラクターになりまして、セイントクロスマイスのシリーズになります。こちらがライブラの同庫の、リバイバル版になります。以前から発売されていましたモデルのさらに、中に入っています、この、同庫の、素体の部分の関節とかを、非常にこうもっと以前よりも動くように、回収されたバージョンになっております。で一応こちらの方が中に入っている、もののイメージになるんですけれども、まずこう、素体のところにこのクロスの方を装着した、モデルができまして、さらにそれに兜が被る状態のもできます。で、素顔のパーツは3種類使って入っておりますので、アクションに合わせて選ぶようになります。で、クロスの方はこちらのオブジェクトモードにありますから、こちらのようなこう天秤の、ような、モデルのものもできまして、さらには他の、セイントたちですね、セイヤやこの、5人のキャラクター、他にもこういった、ライブラのパーツをばらして武器の状態にして持たせることが、できるようになっております。でこちらの方が、バンダイの SH フィギュアーズの、ウマ娘プリティダービーの、北さんブラックになります。こちらのモデルは各部関節が稼働しますアクションフィギュアになっておりまして、いろいろなこう表情パーツも交換でき、敵や、そういったところの部品も変えられるようになっておりますので、そのスタイルに合わせた表情付けなどが、できるようになっております。でこちらの方が、中に入っているフィギュアになっております。通常ついているフェイスのパーツ以外にも5種類の、パーツがついており、あとマイクや、この手首のパーツも6個ついております。そして、専用のディスプレイスタンドがついておりますので、ウマ娘がこう走っているシーンの、再現もできるようになります。
で、こちらの方が後ろの方になりまして、こういった彩色も非常に細かくできております。で、こちらがベースの方になります。で、次にご紹介しますのが、こちらが、バンダイの SH フィギュアスシリーズの、ゲトースグルの、呪術高専バージョンになります。こちらの方は、ゲトースグルが、最近、アニメでもやったんですけれども、呪術高専時代に、学生服を、まとった、状態になっておりまして、それの、再現になっております。で、こちらの方が、一部アクションのご紹介にもなっておりますけれども、各部の関節が稼働しますので、いろいろなアクションが取れますし、フェイスパーツ、あと手首パーツが、も交換部品もついておりますので、そちらの方でいろいろな表情付けができて遊べる、ものになっております。中に入っているフィギュアが、こちらの方になっておりまして、フェイスパーツの方も通常版に加えて4つついております。で、手首のパーツも1、2、3、4、5、6、7、8、9個、ものがついております。で、こちらの方でいろいろな、状態の、ポーズをつけて遊ぶことができまして、あと一つにはこういった、スマホを持ったような、手の方もついております。次に、ご紹介しますのが、こちらの方が同じくバンダイの SH フィギュアスになります。アニメや漫画で、大人気の、スパイファミリーに登場します、ベッキー、ブラックベルになります。こちらの方は、アーニャが通う学校の、クラスメイトの、キャラクターの商品になりまして、こちらの方も各部関節が稼働するアクションフィギュアになっております。スパイファミリーの、中に登場するキャラクターのこの独特なこの、いろいろな、表情もたくさんついておりまして、そのポーズに合わせた手首の部品などもついておりますので、いろいろそのシーンに合わせた状態の、こう再現を可能にしております。こちらの方が中に入っているフィギュアの、方になりまして、こちら、顔の方が1、2、3、4、5、6、通常版を、とは他に6種類の表情があります。こういったいろいろな、表情豊かな顔がありまして、笑ってたり、泣いてたり、リトメをしたりしております。で、こう小さいですけども、手首のパーツも、6個、ついております。で、後ろがこちらになりまして、であと、完全商品としては、同じ、クラスメイトとして、このアーニャの、フィギュアですね。これはボンド人形がボンドのフィギュアがついているものになりまして、あとはこちらの同じくクラスメイトのダミアンの、フィギュアもありますので、こういったのを絡めて、いろいろその、劇中のシーンなどを再現してみてはいかがでしょうか。でこちらの方が、バンダイの SH フィギュアーツになります。ニーヤオートマタに登場します。9S になります。こちらの方は、人類が滅亡した、世界の中で、このオートマタと、ロボットたちが、戦いを繰り広げている世界観になっております。一応媒体としてはゲームやアニメにもなっています。で、こちらの方が、中に入っている、商品の、一部の紹介になりますけれども、このポット1号さんがついてたりしまして、顔の方もこのアイマスクをしているものとしてないものが入っております。さらに各部関節稼働しますので、こちらの方もいろいろな、アクションポーズが取れるようになっております。で、こちらの方が、中に入っているフィギュアになっておりまして、顔の方も、マスクしている部分が、のがついているのが2種類。あと、普通の、素顔になっている部分が3つついております。あとは、ポット1号さんがついており、武器としての刀。あと、手首パーツが8種類。あと、専用の、ディスプレイスタンドがついておりますので、こちらの方でアクションポーズをつけた状態で飾ることができるようになっています。次に、ご紹介しますのが、バンダイ SH フィギュアーツになります。こちらの方が、カプコンの格闘ゲームになります。ストリートファイターに登場します、リュウになります。こちらのモデルはもう、誰しも知ってると言っても過言ではないと思いますけれども、格闘ゲームのストリートファイターに、登場するキャラクターの一人になります。あと、中にはこういった、竜の、ステージのところをこう再現する、この桜の、背景画も入っております。で、こちらの方が一部アクションの紹介になっておりますけれども、こちらも各部関節稼働しまして、格闘シーンを、こう、綺麗に再現できるようになります。普通に蹴ったり、蹴ったり殴ったり、あとこう、回転しながら蹴ったり、あと波動拳を打ったりする、ポージングも、取れるようになっております。こちらの方が中に入っている、フィギュアになりまして、で顔の方が通常顔とは別に、3種類ついております。あとは、手首の方がこの波動拳を打つ時の、手首パーツとそれのエフェクトパーツ。で、その、このエフェクトパーツを支えるためのこのスタンドがついております。でこちらの方が、背中の方の、
方になります。こちらが、次にご紹介しますのがバンダイの SH フィギュアーツになります。こちらも、カプコンの、格闘ゲームの、ストリートファイターに登場します、シュンリーになります。こちらのモデルも、もう、皆さんご存知の通り、ストリートファイターの、ゲームの中に登場するキャラクターになっておりまして、で中にはこの、ステージをこうイメージさせますバックの背景画も入っています。でこちらの方が、一部アクションのご紹介になりますけど、この勝った時のこのバンザイポーズや、あとこう、逆さになってこう回転しながら蹴るシーンや、あと連続でこう蹴っていくこう必殺技などの、再現もできるようになっております。でこういったエフェクトパーツもセットされています。でこちらが、中に入っている、フィギュアになっておりまして、通常の顔の他に、3つの表情パーツ、あと6種類の手首パーツ、あと、こちらが、蹴り技の時のエフェクトパーツになっておりまして、こちらもそれを支えるスタンドが入っております。でこちらが、背中の方になります。こちらも、バンダイの、SH フィギュアーツ、2のシリーズになります。ネットフリックスの方で、こう、映像が作品がありますけれども、ワンピースの実写版になります。そちらの、ロロノアゾロになります。こちらのモデルも各部関節が稼働する、こうアクションフィギュアになっております。でこちらがこうアクションの一部のこう、説明になっておりますけれども、刀の方を構えて大きく足を広げたり、格闘のこうシーンを再現することもでき、あとは、こう三刀流のシーンを再現するこの刀を口に加えた、頭部パーツの方もセットされています。でこちらが、中に入っているフィギュアになっております。三刀流ですね、刀も3本揃っておりまして、でこう抜き身の刀の方と、あとこの、口で加えた刀の方ですね、こちらの方が入っておりまして、あと、手首のパーツも4種類入っております。そして、こちらの方が、背中の方になります。あと、関連商品として同じくネットフリックスで、公開されていますワンピースの実写版、モンキー D ルフィの方も発売されておりますので、こちらと一緒に揃えて飾ってみてはいかがでしょうか。あと、こちらの方が、フィギュアライズミニの、商品になります。エルデンリングに、登場します、ミキラの刃マレニアになります。こちらの方はロールプレイングゲームに登場しますキャラクターになっておりまして、でちょっとこの、写真としてはこちらの方がイメージしやすいと思います。非常にこの兜などの、こう細かなラインや、装飾などが綺麗に出ておりまして、洋服などの方も、非常に細かい装飾がされております。で一部、稼働する、首や腕の部分が、稼働するようになっておりまして、あと刀を持った、腕のパーツもついています。でこちらが中に入っているフィギュアなんですけど、ちょっとこのビニールが入っちゃってますので、なかなかちょっと見づらいんですけれども、こういった、服の方も結構、装飾がこう細かくなっておりますので、小さいですけども、非常にこう、見た目も綺麗な、フィギュアになっています。でこちらも、同じく、バンダイのフィギュアライズミニに登場さす、エルデンリングに登場します、反狼の、ブライブになります。こちらのモデル、こちらの商品も、ロールプレインゲームに、登場するキャラクターになっておりまして、こちらの写真の方が全体をイメージしやすいと思います。こちらも鎧の装飾や剣の装飾などが非常に綺麗に、再現されております。そして、こちらの方も、パーツ一部稼働しまして、首や腕などが稼働します。で腕の方も交換用の腕がついておりまして、剣を持っている手と持ってない手がついています。そして、こちらの方が、中に入っている、フィギュアになりまして、でこちらの方ですね、これもちょっとこの、ビニールちょっと外しますけれども、こういった、鎧の装飾などは非常に細かく、こうカラーリングも、綺麗にされています。でこちらの方が、剣の方になりまして、剣の方もこの細かく彩色やこの装飾などもされており、で剣を構える腕の方もセットされております。以上が本日入荷しました商品になりますので、ぜひお客様のご来店お待ちしております。このように入荷した商品はどんどんご紹介していきますので、ぜひチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。